まず一旦絨毯全部剥がしたんですけども、板の間ですよね。これだけね、体液と油染み込んでるんですね。油分、脂肪分。とてもじゃないけど、これはもう清掃することできないので、床めくっていくんですね。で、下もどんだけ染みてるかわからないので、まず床をめくりますので、ただこの状態で床めくるっていうのはちょっとさすがに厳しい。軽く洗浄して消毒してから床めくっていきます。解体作業では汚染された廃材を家の外に運び出す際も安全に気を配る必要がある。そのためスタッフの安全を守るため消毒は念入りに行う。